こんにちは、長山です。こちらの動画では、ワードに画像を入れる方法と画像をリンクさせる方法について解説します。まずはワードを立ち上げます。で、ここで画像を入れる方法なんですが、挿入から入れていくわけなんですが、ここで2通りあるんですが、まず最初に画像の方を解説したいと思います。で、ここでですね、あなたがパソコン内にある画像を使う場合はですね、まあ、場所はいろいろあると思うんですが、このようにして選択していきます。私の場合はここなので、ここから画像を選択していきます。で、これクリックをして挿入を入れると、このように画像が挿入されます。で、この画像なんですが、このままだとちょっといけないので、こちらから、背面っていうのと、ページ上で位置を固定するを選択していただいて、このウィンドウを閉じます。で、画像をこのままでちょっと変だという場合はですね、この 7つ、白い点があると思いますね。そこにカーソルを置いて、このようにドラッグ&ドロップで、このように引っ張っていただくと、画像の大きさがこのように変えられます。当然、このように、大きくしたり短くするしたりもすることができます。で、ここで終わりましたね。で、今度ここにですね、文字を入力していきます。で、こちらも挿入からですね、こちらのですね、ワードアートというところが出てきますので、こちらをクリックしていただくと、このように文字のデザインいろいろ選択できますので、ここから好きなのを選んでいただきます。で、ここに文字を入力できるわけですが、ちょっと文字の位置おかしいと思いますので、まあ、その前にちょっとこちらもちょっと設定をして、ページ上で固定と全面っていうのを選択しておいてください。じゃないとちょっと文字が変な写り方をするんですね。で文字の位置のずらし方ですが、こちらのように、先ほどのように白い点のところをドラッグ&ドロップで、このようにやっていただくと、文字の位置が移動できます。で、大体いいと思ったらこの辺でやめていただいて、今度はこの文字を装飾したいと思います。で画像の塗りつぶしですが、こちら選択していただいて、オレンジを選択しましたので、今度これをですね、全範囲選択していただいて、オレンジをしていただくと、このように変わります。で、この文字の外周の色も変えられるので、ここも、このように、やっていただくと、このように変化しますので、お好みでやってみてください。で、今度はこの画像に、リンクを入れる方法なんですが、この画像の上で右クリックを押していただくと、新しいウィンドウ立ち上がります。で、ここからハイパーリンクで、この枠の中に、リンクさせたい URL を入力して OK を押すと、この画像をクリックした時に、そのリンク先に飛ぶように、設定できますので、やってみてください。で、もう一つ、オンライン画像の挿入の仕方なんですが、クリックすると新しいウィンドウ立ち上がりますので、こちら、ですね、この Bing イメージっていう方法を選択していただきます。こちらにですね、入れたい画像のキーワードを打ち込んでいただくと、その関連の画像が出てきます。で、こちらなんですが、画像にはですね、著作権とかがありますので、その辺の説明がこちらに書いてありますので、そちらを参考にして、使うか使わないかの判断をしていただきたいと思います。で、画像の方はですね、この上でクリックしていただけると、チェックボックスにマークがつきますので、ここで挿入を押せば、ワードに挿入ができるようになっています。
で、このように画像を挿入できました。で、その時にウィンドウがですね、ちょっと違うウィンドウ出てると思いますので、ここから画像の、効果、いろいろと設定ができるので、やってみ、お好みに応じてですね、やってみてはいかがでしょうか。で、こちらにクリックするとまたさらに効果の方たくさん出てきますので、まあこちらはお好みなんで特に何っていうあれはないので、やってみるのがいいかと思います。はい。こちらにもいろいろ出てきますので、いろいろいじってみてですね、雰囲気とかそういったものに合ったやり方でやっていただけるといいかと思います。で、こちらでは、ワードに画像を入れる方法とリンクさせる方法について解説いたしました。ありがとうございました。